じゃじゃじゃさあ、はい、もう今年も始まりまして、うるさいけどな、はい、ちょっとすいません、あ、そうですね、久しぶりのカラオケボックスでございます。そうですね、六本木の方が静かだった。そうですね、やっぱまさかワイワイやってる渋谷ですけども、はい、まあまあ渋谷は関係ないんですけども、今この時期やっぱこの選手の皆さんは自主トレに入るわけじゃないですか。うん、そうだね。この自主トレっていうのはやっぱどういうことをやってるんだろうっていうか、ね、はい、どういうその選手によってやっぱ違うと思うんですけど、はい、どういう持ってき方をするとか、まあ、調整になるんですよね、キャンプに向けて。まあその年齢層によっても考え方があってさ、若いやつらはもうガンガンやってるよね、持ち込みも。おそらくこの時期だと、はい、でもまあベテランから話すと、はい、やっぱこうちょっと休みの間太ったりとかすると、うん、やっぱ怪我がないように徐々に減量に入ってくるよね、うん、はい、なるほど。まあ減量に入ってきたりとか、まあ下半身重視のトレーニングになってくる、はい、まあ中間層っていうのは、まあ、2つに分かれて、レギュラーだったらもうとにかく怪我をしないように、はい、もうおそらくウエイトから入ってるんですよ。で下半身重視になるし、で若手になってレギュラーを狙う、もうそうなったらもうなんか休むのもなく、おそらくやってるはずなんだよね、正月関係なく、はい、だからもうこの時期はもうキャンプに向けて一発目用意どんからガチガチいくよね、多分。なるほど。やっぱもうアピールだね。だからそういう年代によっては違う、でも相対的に言えることは下半身重視で怪我をしない、下半身、まあそういう実装をしてるはずだよ。なんか結構その他球団でも、例えば今内川さんに弟子入りしたいってことで広島の鈴木誠也選手が一緒に今トレーニング一緒に始めましたみたいな、その他球団でも面識ない先輩とちょっとなんかこう自主トレしたいんですねみたいなのってこぎつけたりできるんですか。どうなんだろうね、それって。で同じリーグでやるときだってあるじゃない、はい、だって敵味方じゃない。そうっすよね。だそこら辺がどうなんだろうっていう、俺は少し疑問に思うし、はい、場合によっては不快に感じる。お場合によってはね、だって敵味方で分かれてやるの、はい、技術を教えるか、まあ、まあ手の内見せちゃうと。そうですね、まあ、リーグが違えば、まあ、そこら辺もワンチャンあるかなとは思うけど、まあなんかそこら辺がちょっとスッキリしないとこかな。仲良くなりすぎても、例えば巨人という国があって、広島という国がある、その国同士の戦いってなるとさ、そこら辺で仲間意識があるとさ、どうしてもなんかこう真剣味が見てる側としたらなくなってきちゃうじゃない。だからそこら辺をやっぱ勝負の世界というふうに考えると、まあ、どうなんだろうなっていう、まあ、時代はあるよ、もちろん。我々の時はそういうことはなかったし、他に技術を教えるなっていうことはなかったんだけど、まあ、やっぱ時代かな。そういう時代。そうだね。だから WBC とかオリンピックとか、みんなそのプロがもう出場していくじゃない、はい、だからそういうところで仲良くなる。やっぱそういう野球理論だとかそういうのをこう教えていただきたい、まあ、そういうのはあるんだろうね。なるほど。でもね、これだけは言えるのは、現役時代に自分の技術を他人に教えるっていうことは自分の力が落ちるというふうに考えた方がいいよ。あ、なるほど。これだけはおそらく間違いじゃない、うん、人に教え出したら自分の力が落ちる、現役時代ね。そうすね、終わってからだったらいくらでも教えてもいいけど、現役時代っていうのはやっぱ教えるべきではないというふうには思うよね。まあ、勝負の世界ってことね。勝負の世界で、そうですよね、はい、じゃあ豊さんはもう現役時代はもう一切教えなかったんですけど、そういう自分の技術みたいな一切教えないっていうのは何が正しいかというよりも、自分が追求していくかいくでしょ。だから打てたから正解じゃなくて、ずっとそれを継続するのに大変なことじゃない、まあ、言えば、だからその継続するために日々こう追っかけてたものがあったと。だからそこら辺を切り売りして教えるっていうのはあんまり好きじゃなかった。だって中途半端なことを教えるのと一緒だもん。まあそうっすね。だからそれが本当に正しいのかどうかっていうのは、今シーズンは確かに正しかったかもわからないけども、はい、でも感覚的に一切年取ると感覚っていうのは体の感覚も変わるし、だからそれが正しいものじゃないかも。なるほど。だから年代に合ったやっぱ技術っていうのもおそらくあると思うし、だからそこら辺はやっぱこう考えながら教えないと、まあ、教える方も
責任があるよっていうことだよね。なるほど、確かに。はい、ということでね、はい、まあ自主トレがキャンプに入っていくけども、はい、まあ成分、はい、キャンプを催しが得たんで、成分ちょっと、キャンプにね、はい、カメラを持ってちょっと行ってきたいと思います。おー、YouTube でじゃあ見れる。マジっすか。もちろん、もちろん。うわぁ、まあ、いろんなインタビューを撮っていきたいと思います。うわぁ、すごい。これはもう、お前ら留守番だから